で1枚2500円と1枚2万円ということで、だいたい10倍ぐらいの差になってるんですけど、少し高級感のあるというか、少しこうドレープ感のあるというか、糸の作りから仕上がってるというところになります。はい、本日はですね、こちら激安のパックティーと高級パックティーの比較をしていきたいなと思います。ということで、僕のチャンネルではですね、こういう比較系っていうのは人気がありますので、やっていきたいなと思うんですけども、こちらまずヘインズのパックティーというのが、今年発売されたばっかりのヘインズパックティー白っていうモデルなんですね。で、色は真っ白ではないんやけども、一応白っていう名前になってるんですよ。でそれとは対して、これが値段がですね、さっき2500円、2枚入り2500円、だから1枚あたり1250円ね。で次にこの高級パックティーっていうのがジルサンダーのパックティー、これが大体6万円で3枚入ってますので、1枚あたり大体2万円の T シャツか、もしくは1250円っていう、大どれぐらい15倍ぐらい値段が違うんですけど、それってどう違うのと、例えば耐久性違うんですかとか、着心地違うんですかとか、見え方違うんですか、そういうところをね、一緒に見ていきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。まずはですね、こちらジルサンダーのパックティーになってるんですけど、今僕が着てるんですが、こちら L サイズで着用させていただいております。基本的にはシンプルなデザインで、この左下のところにジルサンダーとロゴが入ってはいてるんですけど、それ以外は特に何もないというようなパックティーですね。178cm、70kg で、これぐらいなんで、まあ日本のサイズで全く問題ないかなと思います。同じ、いつもと同じサイズでね、いいかなと思います。で対して次はですね、このヘインズの白、こちらもね、L サイズで購入してみました。あ、すいません。これ1枚しか入ってないんや。すいません。1枚入りでした。なので、パックティーなんですけども、1枚2500円でしたね。で、1枚2500円と1枚2万円ということで、だいたい10倍ぐらいの差になってるんですけど、ちょっとこっち着替えていきたいなと思います。はい、と、L サイズで着用してみました。あんま変わりますよね。多分見た感じ、あんまほぼほぼ一緒なんかなっていうような、シルエットっていうか、まあ、感じかなと思います。で、じゃあこんだけ見た目一緒やって、何がじゃあ違うのと、だって倍も10倍もちゃうねんからっていう感じなんですけど、ちょっと色味だけまず見ていきましょうか。色味としてはね、肉眼で見てるとそこまで違いっていうのはないんですけど、動画の状態では結構白く見えてると思うんですよね。ただ肉眼で見ると結構気なってるようなイメージかなと思います。そうですね、ライトから離れれば離れるほどジルサンダーの方が少し白いで、このヘインズの方がちょっと黄色み、きなりがかってるというか、色味になってるんじゃないかなと思います。そしてね、このヘインズのパックティーの方のね、ホームページ見てもらったら、双子の糸って書いて、双子って書いてる言葉があるんですよ。双子の糸を使ってます。へーってなるんやけど、双子の糸には双子の糸のメリットっていうのがあるんですよね。双子の糸ってちょっとよくわからへんから、もう、まあ一回安いし買っちゃおうっていうのもあるんですけど、そうじゃなくて、このジルサンダーの方に関しては逆に単子、双子と単子って2つがあって、単子っていうのは単発の単に糸、双子っていうのは双子の蓋っていう字に糸ってなってるんですけど、まあ、言葉の通りこのヘインズの方っていうのはどっちかって長持ちするような感じの T シャツなんですよ。でなんで長持ちするんかっていうと、この双子を使うことによって、普通糸って1本ありますよね。糸を1本こうギューってねじって糸ができるっていう状態なんですけど、これを単子って言うんですよ。ただこのヘインズのパックティーの双子に関しては、日本の糸をガッチャンコでこう混ぜていってる。だから要は日本の糸で1本になるっていう感じで、あの何番手とか糸のこと言うんですけど、ジョンスメドレーとかやったら30番手の糸使ってますって言ったりするんだけど、例えばこれやったら双子の糸使う場合やったら、60番手と60番手を合わせると30番手になるじゃないですか。ここまで皆さんついてこれてます？糸をより合わせてるので、例えば1本が切れたとしてももう1本は、ある状態なんで、結構強度があるとかっていう風に言われたりするのが、この双子っていう糸の作り方なんですよ。だから双子へーっていうことじゃなくて、まあどっちかって言ったらパックティーの割には頑丈なんやっていうところがここで分かってくるわけなんですよね。で対してこのジルサンダーの方っていうのは単子の糸になってるので、まあ、これ見るからにどう見ても単子やなって感じなんで、単子の方がどっちかって言ったらふっくらしたりソフトな、肌触りになってるんですよ。なので、まあ、値段からしても分かる通り、少し高級感のあるというか、少しこうドレープ感のあるというか、まあ、そういうような感じの糸の作りから仕上がってるというところになってるので、同じ白 T なんですけども少し見え方が変わってくる。実際実物見た時はこのヘインズのパックティーの方が少しこうカジュアル感になるような見た目、なんでなんかな、あ、そや糸が双子って拓蔵言ってたなっていう風に思っていただければ、ここまで分かってる人はなかなか白 T 好きでもいけないと思いますけども、あなたもこれはこっち側の人間になってきます。要はちょっとマニアックゾーンに入ってくるわけなんですけども、まあ、そういった双子の糸が使われているということになっています。ただそれぞれの原価で考えた時に、じゃあ双子やから高いんか単子やから安いんかって言ったら、そこまで違いってあんまりないんですよ。はっきり言って機械で作るからそこまで違いないんやけども、このヘインズのパックティーが2500円で1着できてるところを考えたら、おそらく1000円以内で作るはず
なんですよね、原価としては。でじゃあジルサンダーの方はなんぼで原価作ってるの、1枚2万円もするよってなった場合、おそらくこれはどう考えても7000円以下で作ってるというふうに思われます。っていうのもなんでなんかっていうと、僕が作ってる T シャツとか今はもうないですけどね、過去に作ってたり今後作っていく予定があるんですけど、それ以上の値段がしてくるわけなんですよ。だからそれ以上の値段してくるって考えたら、まあそのまま7000円6000円以下では全然作れる、8000円以下でも全然作れるやろうなと思うので、そう考えた時にはやっぱりブランド力っていうところがこのタグにね、多分1万何千円が乗ってきてるっていうような感じかなと思います。ただまあ原価で考えたら圧倒的に多分ジルサンダーの方がいいものは使ってるんですけど、まあ一つね楽しみ方としてそういうのもあるかなと思います。あとね、あの傾斜しづらいっていうのがあるので、結局劣化しづらいのどっちって言われると、このヘインズの方が劣化しづらいんですよ。で傾斜ってまあ何なんかっていうと、遮光してくるんですけど、あのね糸がね端子だけで編んでるとどうしてもこう片方だけに寄っていくんですよね。だから選択すればそれほど曲がってくるっていう状態ができるんですけども、2つの糸でこう編んでる状態、これなんでだろうではないですよ、こう2つの糸で編んでる状態なんで、どっちにもこう偏らないっていうのがあって、まあ丈夫でもあるし、なおかつ遮光しにくい、ボディが曲がっていきづらいっていうところがまあ特徴であったりします。だからよくなんかあのここにあの縫い目がないから着心地がいいとかって言ったりすることもあるんやけど、あれはもう少し回るなく低い話なんですけど、もう少し上の話してくると、ここのボディの縫い目があるかないかよりも、そもそも生地自体が遮光してくるかどうかっていうところもあったりするので、まあ、そう考えるとこのヘインズのパックチーって2500円でそこまでこう考えられて作られてるってなったら、まあさすがヘインズやなっていう、ヘインズじゃないと作れないよねっていうところにはなってくると思うんですよ。ただこれが万人似合うかって言ってくると次はちょっと難しいかなっていう風に思ってて、っていうのも理由としては、まあ、デメリットにもなるんですけど、こういうきなりがかったやつとかちょっと、カジュアルな風合いって年齢が若い人にはあんまシワとかシミがないから似合いやすいんですけど、やっぱりシワとかシミが多くなってくる、年齢が30以上になってくるとどうしてもこう高級感のあるような、T シャツとか着ることによって清潔感は出るんですけど、こっち着ちゃうとちょっとパジャマに見えたりだとか、あとはちょっとこう清潔感がなく見えたりする可能性がある。やっぱどうしても色が気になってたりだとか、ちょっとコットンの風合いが強いというかね、その装飾で編んでるがゆえに、ちょっと丈夫感もあるんですけど、いやそんなん分からんってって男子は思うんやけど、女子は見てるんですよ。女子は全然装飾も端子も意味分かってへんし、そんなこと言ったらあのもう私帰るわって言われんねんけども、なんか直感的に見てて、ね、なんかその服なんか変じゃないとか、なんかその服ちょっとカジュアルじゃない、なんかこれからデートに合ってなくない、なんとなくこう女子ってこう見る目あるんですよ。でも男全く分からへんから、まず理論からぶち込んでいかんとね、あそういうことか、だから女子がそういう風に言ってたんかっていうのがこうストレートにゾーンと押してくるんやけども、なんかそれってゼートっぽくなくないとかって言われたって、え何言ってんのこの人とかね、清潔感それなくない、は清潔感って何ってなってくるんやけども、まあ、ちょっと寝癖がこうついてたりとか、ちょっとシワが入ってたりだとか、遮光こうね傾斜で遮光してたりとかってなったりしたら、若い人に合いやすいんやけども、30代40代ってなってくると、まあどうしてもちょっとこう合いづらさが出てくるんかなっていうところはあったりします。だから実はね、 T シャツってあのめちゃくちゃ奥深いんですよ。だからこれ、ね、布切れでしょってみんな思うんやけど、布切れどころか、そのまず糸の状態で端子にします、装飾にします、もっと種類あるんですよ。装飾は装飾の中でもいっぱい山ほど出てくるんだけど、じゃあそれが終わりました。次じゃあ生地編むときどうします、スライス編みにします、それとも天竺編みにしますって、編み方もまだいろいろ変わってくるんですよ。でその後次サイズ感どうします、ディティールどうしていきます、袖の長さどうしていきます、じゃあその後最後に色の染め方どうします、全部こうやって気になってるけども蛍光剤入れて真っ白にしていくんですか、それともちょっと気になった風合いを楽しんでいくんですか、どうしますって言い出したら無数の組み合わせがあるんですよ。だからそんなこと言い出したらもうわっきわからんぐらいあるんやけども、まあ、それを楽しんでいくっていうのが、まあ、このチャンネルになっておりますので、まあ、今回激安のパックティーで、まあ、高級のパックティーがあることによって、あ T シャツってこんな奥深いんやっていうこう楽しみができるじゃないですか。で、まあ、それを分かった上で今後、まあ、僕も動画どんどん出していくんで、あこれはこういうパターンね、あこれはこういうパターンねっていうのが分かっていくと、よりこう服の楽しみ方っていうのが出てくるかなっていうことで、まあ、これちょっと大人に向けての話し方になっちゃうかもしれないんですけども、見た目が良かったらそれでいい、2回目3回目洗った時曲がってるとかそんなこともどうでもいいっていう時も昔はあったけども、やっぱ大人になったらそうじゃなくなってくるっていうところもあると思うので、ね、まあ、その話をしてみたということで、今回はですねパックティーの、高いやつ安いやつを比較してみたいと思います。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。